いやー、暑いっす。はい、皆さんこんにちは。リターンライダーです。今日もね、また、ソロツーリングへ出かけたいと思います。今日はですね、ちょっと山の方に、暑いんで、山の方に、今から出かけたいと思いますんで、ご視聴のほどよろしくお願いします。いや、でもですね、昨日、台風が来るのか来ないのかっていう話で、昨日は全然走ってなかったんですけど、今日は暑いっす。本当に暑いっす。なんでちょっとね、涼しさを求めて山の方へ行きたいなと思います。今日も安全運転できますんで、よろしくお願いします。さあ、天竜川の堤防沿いを今、走ってきます。ここからはですね、ほぼ直線なんで、天竜川沿いにずっと上がっていきます。さあ、だんだん山に入ってきましたね。山道。先週ちょっと撮れてなかったんですけど、静岡空港の帰りが結構、すごい道で、茶畑くねくねの道で、まあ、ハラハラドキドキの、運転だったんですけど、多分今日もそんなのに似た感じになるんじゃないかなーなんて思っております。うわ、砂利だ。気持ちいい。汗、今ちょっとね、歩きながらちょっと撮影してたんで、汗今どっかりかいたとこなんで、すっげえ気持ちいいですね。これが多分、風邪をひく元ですね。気持ちいい。めっちゃ気持ちいい。
かなり見通しが悪いんで、結構気をつけて、行きたいと思います。なんか車もちょいちょい来るんで。やだ、水たまりは。ほほほほ、怖い怖い怖い。来ましたね。